はい、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回はですね、皆さんやってまいりました、この季節がクリスマスコフレを紹介していきたいと思います。今年もこの季節がいよいよ来てしまいました。もう1年めちゃくちゃ早くないですか。本当になんか振り返ってみると長いんですけど、体感ではもうマジでまだ5ヶ月ぐらいかなぐらいの体感なんですけど、まあ今年もクリスマスコフレ紹介していきたいと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで早速紹介していきたいと思います。今回クリスマスコフレ紹介して、その後にメイクもしていこうと思っているので、それもぜひ楽しんでいただけたら嬉しいです。では今年紹介するクリスマスコフレがじゃじゃん、こちらでございます。本当行こうこっか。見てください、これめっちゃ可愛くないですか。このパッケージプレゼント感満載な感じですごく可愛いんですけれども、ダーズのクリスマスコフレを紹介していこうと思います。このクリスマスコフレがですね、11月の5日から発売なんですけれども、ダーズさんにいただいてしまいまして、そうなんですよ、いただいたのでせっかくだったらと思って、はっきり言いますけど本当に可愛いですから皆さん注意してください。何個かあるので1つずつ紹介していこうと思います。ではまず1個目がじゃじゃん、こちらでございます。アンラップドピュアラディアントプロテクション、あ、めっちゃ長いんですけど、アンラップドピュアラディアントプロテクションアクアティックグロウクッションファンデーションケースでございます。ケースだけのクリスマスコフレになってて、ナーズの有名なファンデーションあるじゃないですか、クッションファンデ。私もすごい好きでよく使ってるんですけど、それのクリスマスコフレバージョンのケースが出ました。ということでそちらのケースがじゃじゃーん、こんな感じです。めっちゃかわいい、ピンクのなんて言うんだろう、ミラーっぽい感じのパッケージになっております。なんかやっぱクリスマスって言うと赤とか緑とかゴールドとかなんかそういうイメージがあるんですけど、ナーズらしいピンクカラーっていうのが私はすごいかわいいなって思います。中はまあこんな感じになっていて、パフとこちらにミラーがついてますね。カバンにポッて入っててもめっちゃ可愛いですよね。しかもミラーもついてるから、これでお直しとかもできたりするし、結構ほんとおすすめなファンデーションなので、ぜひぜひ見てみてください。続きまして2つ目がじゃじゃーん、こちらでございます。アンダップドリップスティックセットでございます。なんか私クリスマスコフレってこういうポーチ付きのやつとか多いじゃないですか。それがすごい好きで、これもねめっちゃ嬉しいんですよ。ポーチまで使えるっていうのがめっちゃお得じゃないですか。結構これ大きめなポーチなので、それもすごく嬉しいです。これカラーがね3つ入ってるんですよ。じゃじゃん、こんな感じで。じゃあ1個ずつ紹介しようかな。ではまず1個目のカラーが2945番でございます。こんな感じのめちゃくちゃヌーディーなカラーが入ってました。ほんとベージュリップって感じの色ですね。手に出してみたいと思います。はい、こんな感じの色。もうほんとヌーディーなので血色感とかはそんなに出ないかな、やっぱり。で割とツヤもある感じのリップで、結構ツヤツヤっとしたリップですね。なんかもうほんと重ね付けとかで使うのが私はいいんじゃないかなって思います。続きましてこちらですね、2944番でございます。さっきの色よりももっとピンク味が強くて、でも割とヌーディーな感じの色合いかな。ちょっとベージュピンクみたいな色合いになっております。これも出します。はい、こんな感じ。これもめっちゃツヤ綺麗ですね。すごい綺麗。やっぱさっきのリップよりは血色感がしっかりと出るんじゃないかなと思います。ほんと塗っててもなんか溶けてく感じで発色してくれて、すごい塗り心地のいいリップ。で続いてでラストですね、ラスト2940番でございます。一番赤みが強いリップ。これもなんだろう、柔らかい赤ですね。そんなパキッとした赤じゃないので使いやすそう。じゃあ出してみます。はい、こんな感じです。うん、これも可愛い。これもツヤが綺麗ですね。やっぱ私はこの色が一番使いやすそうだなっていうのは思います。全体的に結構柔らかい感じの発色なので、ナチュラルリップが好きな方にはとっても嬉しい3点セットじゃないかな。ポーチもついてくるから4点セットかかなって思います。2つ目こちらのリップでございました。ほんとこのポーチ可愛い。
続きまして3つ目と4つ目も一緒に行こうかな。じゃじゃーん、こちらでございます。アンラップドミニアイシャドウパレット、上がオーガズムというカラーで、下がドルチェビータっていうカラーになっております。ほんとね、パッケージが全部可愛い。全部このアンラップドっていうラッピングっぽい感じ、ほんとクリスマス感あふれる感じのパッケージでめっちゃ可愛いんですが、こんな感じのミニのアイシャドウパレットですね。じゃあまず上から開けてみたいと思います。こちらでございます。これめちゃくちゃ可愛い。結構全体的にピンク系のカラーが統一されていて、すごいもう使いやすそう。ステレオが全くない感じがしませんか？これ1個でグラデーション作っても可愛いと思いますし、結構主役になりそうなカラーがいくつか入ってるので、今日はこの色を主役にしようとかっていう風に使っていっても可愛いだろうなって私は思います。手に出してみますか？はい、ということで今手に出してみました。それぞれの位置で塗ってみたんですけれども、全体的に本当に使いやすいカラーだと思います。上2つなんかは割と発色がいいのですごくメインになりそうだし、真ん中2つはめっちゃ馴染みがいいので、なんかベースカラーとかとしても使えそうかな。右のラメのカラーは割と主役にもなりそうかなと思うんですけど、で下2つのカラーは結構明るいカラーでベースとして使ったりとか、ちょっと目頭とかにワンポイント置いたりとかしても可愛いかな。ハイライトカラーにもなると思うので、なんか涙袋とかに塗っていっても可愛いんじゃないかなと思います。ラメも本当ナーズは綺麗なので、私はナーズのラメのアイシャドウすごい好きなんですけど、今回もめちゃくちゃ可愛い色合いです。では続いてドルチェビータ、ちょっと読み方が分かんないんですけど、うちの方開けます。せーの、オープン。じゃーん、こんな感じ。こっちはね、さっきのピンクに対して紫っぽい感じのカラーがいろいろ集まっていますね。なんか紫は紫なんですけど、ピンク系の紫だったりとかが多いので、割と肌にも馴染みやすくて、で使いやすい紫系のカラーが揃ってるなっていう感じがします。こちらも塗ってみたいと思います。はい、塗ってみました。こんな感じです。すごい全体的に発色が良くって、全部馴染みが良さそうなので、このアイシャドウパレットは紫挑戦したいっていう方もめちゃくちゃいいんじゃないかなって思います。紫をワンポイントとして使っても可愛くなりそうですよね。これはマットなアイシャドウも入っているので、質感の違ったアイメイクとかもできたりとかして、これめちゃくちゃ可愛い。私すごい好きです。結構大人っぽい感じのメイクとかができると思うので、なんかオフィスとかにも使えそうかなっていうのを思いました。それでは続いててラストなんですけれども、このラストの商品がですね、私はもう心を奪われました心を奪われたアイシャドウ、ちょっとアイシャドウなんですけど、ラスト5つ目がじゃじゃーん、こちらでございます。ビジュアイシャドウパレットでございます。多分ナーズの今回のクリスマスコフレのメイン的な感じになるのかなって私は勝手に思ってるんですけど、そのぐらいの破壊力で超可愛いんですよ。これが見てください、みんな。パッケージはこんな感じですね。同じような感じのミラーっぽい感じで、では開けたいと思います。皆さんこれ本当感動ですよ。いきます、せーの、オープン。じゃーん、カラバリーやばくないですか？ほんと。ナーズって、やっぱ毎年毎年クリスマスコーデもそうですけど、アイシャドウがすっごい可愛いんですよ。私はすごくアイシャドウが好きで、このアイシャドウパレットも破壊力よと思って。しかもこんだけ入って8360円なので、割とお値段もお安めっていうか、お得じゃないかなって思います。なんか1万円ぐらいしてもおかしくなさそうなぐらいの、このアイシャドウの数だし、このビジュアルなので、クリスマスコーデだし、にしては、私はすごくお得というか、なアイシャドウパレットだなって思います。グリーンカラーだったりとか紫っぽい感じのカラーとか、いろんなカラーが入ってて、でこちら辺とかめっちゃ使いやすそうだし、もうこのアイシャドウパレットはマジで結構推しですもう伝わってるかもしれませんが、手に出してみようかな。どうしようかな、結構量がたくさんあるので1列ずつやっていこうかな。上から下で1列ずつやっていきます。まず一番左から塗っていきます。ナーズのアイシャドウは本当に発色も良くって、質感もすごく綺麗なので、結構密着力も良かったりとかしてすごく好きですね。はい、ということで塗ってみました。上から順番に塗っていったんですけれども、もう発色が良すぎる。とりあえず、ね、しかも色合いもめっちゃ可愛くて、こっちのちょっとラメが入ったようなカラーとかはすごく上品じゃないですか。なんかベースとかにも使えそうで、こっちはメインとしても使えそうだし、締め色としても使えそうですよね。では続いてこっちの2列目いきたいと思います。うわ、これ絶対可愛い。うわ、やば、やばい、みんなやばいです。うわ、この列私好きかも、めちゃくちゃ。はい、こんな感じです。やばくないですか、ここの列。もうこの1個目のカラー塗った瞬間に私はもう、はい、可愛いと思いましためっちゃキラキラで超綺麗で、なんかちょっとテラコッタっぽい感じの
カラーが揃っていて、ここは割とトレンド感のあるようなアイメイクとかもできそうですよね。めちゃくちゃ可愛い。ほんとラメ綺麗。ラメの量がすごい。手がラメラメになってしまいました。続いてこちらの3列目塗っていきたいと思います。はい、3列目塗りました。こんな感じです。ここはちょっと紫っぽい感じの色が揃ってるかな。2個目の色、この色めっちゃ綺麗じゃないですか。あんまりこういうしっかりと発色のある紫ってなかなかないと思うので、さすがナーズさんだなっていう感じですよね。女子会クリスマスとかだったらこういうカラーとかを使っても絶対可愛いですよね。続いてこちらの最後の列塗っていきます。おおほほ。はい、ということで塗ってみました。もうこのカラーとかラメじゃなくてもはやもうグリッター、なんかもうほんと輝き方が尋常じゃないですよ。めちゃくちゃ可愛い。で、この3つは割とスモーキーな感じなので、ちょっと攻めた感じのメイクの時とかに使えそうかな。カーキのカラーとかもめっちゃ可愛い。これからの季節とかすごいぴったりなカラーじゃないかなって思います。ということで、全カラー塗ってみました。使いやすいカラーから、ちょっとこういう攻めたようなカラーまで、様々なカラバリが展開されていて、本当いろんなメイクができそう。この1個持っておくだけで。わぁ、どうしようかな。今日どういうメイクにしよう。こんだけあると迷いますね。メイクじゃあやっていきたいと思います。はい、ではアイシャドウやっていこうと思います。どうしようかな、未だに決めてないんですけれど、でも私この右上のこのカラーがすっごい衝撃で、もうキラッキラだったので、これを使いたいなって思ってるので、とりあえずこのオレンジっぽいカラー、これをちょっと薄めに広げていこうと思います。上まぶたと下まぶたにね、広げていきます。これも十分メインになるカラーなので、これだけでもね、可愛いは可愛いんですけど、これはなんかシマーな感じかな。細かいラメが入ってる感じで、すごく上品なアイシャドウ。下にも乗せていきます。囲みメイクが好きなので、下も全部ガーッとやっちゃいます。で、そしたら続いてこの赤っぽい色を使っていこうと思います。これですね。これを目尻に乗せていきます。可愛い。これだけでももう十分可愛いけど、さらに可愛くします。ちょっと広めで塗ってみようかな。この境目は今からそのラメでぼかしていく予定なので、そんなに気にせずにもう結構がっつりのせちゃいます。はい、こんな感じ。うん、めっちゃ可愛い色。どうしようどうしよう、ちょっと紫ものせたくなってきたな。紫もちょっとのせてみていいですか。すごいこのカラーが印象的なので、これ使いたいから、どうしようかな。これ目尻にのせる、目尻かな。目尻に行きましょう。わかる？どうだろう？赤と混じってより馴染みやすくなってる。わーすごいゴージャスな目元になってきた。すごいグラデーションができて可愛いです。で、こんな感じでできたら、いよいよ私が一番使いたいこの右上のカラー、これを手に取って、境目のまぶたの中央らへんかな、よりちょっと内側ぐらいからのせていきます。縦にのせる感じです。ここは横じゃなくて。うわ、超綺麗。うん、わかるかな。めっちゃ綺麗、かわいい。はい、こんな感じ。どうでしょう。で、ちょっとさっきのこの色を玉ぶたにも入れていこうと思います。この目尻の方ね、ここにちょっと入れていきます。そして最後にこのカラーを目頭にのせていきます。うん、綺麗。ということで、アイシャドウこんな感じで完成しました。どうでしょう？私すごい気に入った、このアイシャドウ。ちょっと他のところもちゃちゃっとやって戻ってきます。で、最後ちょっとリップだけ一緒に塗ろうかな。はい、ということで、他全部今仕上げていきました。こんな感じで。やっぱ全部やると結構変わりますよね、雰囲気も。で、そして続いてラスト、リップを塗っていきたいと思います。リップはどうしようかな。結構目元がはっきりしているので、どうしようかな。ピンクっぽいやつか赤かなっていうのを思うんですけれども、一回ちょっとピンク系のやつを塗ってみますか。うん、あ、でも合わなくはないか。割としっかり発色してくれましたね。合わなくはないけど、ちょっと赤っぽいのも重ねていこうかな。塗り心地がめちゃくちゃいい。
ほんと溶けてくような発色で、ツヤツヤでめっちゃ可愛いです。ということで、こんな感じでしょうか。完成いたしました。どうだろう、リップの色も割といいんじゃないかな。合ってる気がする。ということで、今回はこんな感じで、メイクおまけみたいな感じになってしまいましたが、やってみました。どうでしょう？今回のこのナーズのクリスマスコフレもめちゃくちゃ可愛くて、今回私はこの5つをね、いただいたんですけれども、まだまだ他にも種類がたくさんあるので、ぜひぜひチェックしてみてください。やっぱ私の今回の推しは、このアイシャドウかな。これはぜひぜひ皆さんゲットしてみてほしいですね。今回のこのメイクもすごくおすすめなメイクができたし、他にもほんと可愛い色あって、いろんなメイクが楽しめそうなので、チェックしてみてください。クリスマスコフレ買おうかなって考えてた方は参考にしていただけたら嬉しいです。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。